じゃあ用意スタートって言って最初スタート。俺どうしてこれ落ちたんだろうな。なんだろうと思う。一生懸命乗ったんだけど。本当に本本当かよお前。当だよ。本当ですか。本当に頑張った。一日どんぐらい勉強してたんだお前。100分。何して勉強してねえじゃねえかお前。お前そんなんで東大受かると思ってんの大間違いだから舐めてんのか。もう痛いなあ痛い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 。100分お前それで本当に受かると思ったの。すいません。ねすいませんじゃなくてさちゃんと答えてよね。すいません。お前本当に受かると思ったの。痛いいや痛いじゃなくて痛くしてないでしょ。痛い。ねえいや分かったから分かったそれは分かった。じゃあなんで100分で受かると思ったんだお前。バッタさん。いや痛い。お前今のは傷害罪だ。え今のは傷害罪。傷害罪と暴行罪の違いも分かってないのにそんなこと軽々しく口にしない方がいいぞ。なんだお前何しに来たんだ。相談しに来たんじゃなかったの。すいません。すいません。なんだすいません。なんで言いたいことあんのか。いや痛いやめて。お前びしょ濡れじゃねえか。お前のせいじゃねえかよ。なんだお前ってなんだ。お前お前ってなんだ。俺突っ転がされてんのかお前。すいません。よし何も言うことないんだよ帰れ。これなんで落ちたんでしょう。えこれなんで言っ落ちたてるだろお前教えて100分で足りると思ってんじゃねあえ。そんなんだからもうダメなんだよ。ダメなんだ。分かったらわかんないです。ダメなんだ。お前うわ帰れ。うわ